みたいな。何じゃあ、タケミの。ちょっと内藤さん、今動画撮ってるから大丈夫ですか。先ほど内藤さん、ションペン我慢できなくなって、高速道路で車今一回止めて、途中脇道に、タッチションしたんですけど、まあそこまでいいんですよ、タッチションは。その時点で恥ずかしいけど、今うんこがしたいっつって我慢できなくなってます。首都高で無理だったらもう残すするわ。無理すいいや。やべえマジで。最悪次脇道やったら残すしたいっつってるんですけど、もうなさそうっすよね、この先。ああいうちょっとした脇道ないないない。あればいいんだけど。あ、2キロ新宿まで我慢してください。いやいや、新宿無理無理。え、次のガチで、あと次の最終の一波来たらもう漏れます。高井戸で降りてほしい。あと4キロ3キロで降りてほしい。新宿まであと12、3キロは無理。やばい。あ、無理。絶対無理だよ。高井戸まであと2キロですね。内藤さん、僕は運転ミスったらどうします。やべえ、もう降りれないみたいな。やばい。仏さんも受け、ギャグを求めてわざとミスるのか。その結果、車の中がうんこまみれになるリスクもありますから、ね、いや確かにそれは危険だ、うん、どうします。瀬田、あ、世田谷か、高井戸って井上家の場所だ。世田谷って今帰りありましたね。高井戸、なんかどっかで聞いたことあるってことある。西山か。そうだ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 。なんか Google マップでなんか調べたぞと思ったら西山かよ。高井戸、俺、そっか、家に来た。あ、そうだっすか。大丈夫です。あ、来た。なんか見覚えある地名だなと思った。そういうことか。本当にあれですか、その振りなしでないとさ、降りないとまずい。やばいっす。新宿までは我慢できないと思うんですね。いや、100%無理しない。絶対も気になるな。いやー、なんでしゃあ、なんでそんな我慢してたんですか。でも、持つかなと思って、結構、思ったより長いじゃん。そうですね。あ、結構前から前兆来てたんですか、ションベンもうんこも。山梨からここまで帰ったら長かったかな。まあ、確かに道路こう。え、でもさっきパーキングエリアでうんこしてませんでした。まだ残ってたの。ああ、まだ残飯があったんだ、ケツに。確かに、報道食ったしね。そうっすね。あれでも、食ったから。なるほど。ほうとうが出てくるんですか、今ケツから。ケツを締めてるわけ。ガチなやつじゃん。ガチです。今ケツ締めてるんですか。締まりいいよ、これ締まりいいよ、マジで。今締まりいいです。やばい、締めてるよ。キュッキュッです、キュッキュッ。確かに足がちょっと浮いてるもん。嘘。てめえ、なんで出口でこの野郎。あ、出口混んでる。やばい、内藤さん、出口で渋滞起きてるよ。どけこれやれ。やばいね、ほんとに地獄や。なんだこれ。やばいね。出口で渋滞起きてる、これもう嫌がらせじゃん。相当嫌がらせだね。やば、最後やばかったな、ティッシュで。そうですね、鼻セレブでケツ拭いてください。実際の話に、現場で、うん、トイレなくて、うん、俺ノクスかも。やばいやばい、現場着く前に。それ山ん中とかでしょ、さすがに。その時川川川だ。そしたら川なんだ。川に散歩してる、うん、おばさんが俺を見て目合っちゃった。とりあえず目があったから、あ、おはようございます。絵の具としながら。え、しゃがんだ状態でですか。しょうがないじゃん。あっちゃったから。いや、もうちょい奥行けなかったんですか、なんか人目につかんとか。無理でした、その時限界だったんですか。限界だった。ああ、そして今もじゃあ同じことを繰り返すかもしれない。ここ無理。あ、最後の前に人んちよりギャリーも鍵開けちゃう、バーンって。結構レベル高いから。それはやばいですって。いやいやいや、漏らしたらいいから。いや、それでもそれ不法侵入なんよ。わかるけどさ、不法侵入して、不法侵入してうんこしないでくださいね。漏らしたらいいじゃん。まあ確かに。不法侵入なんか使わったってお前、20日だろお前。なんとも思わねえ、俺やろ。でも YouTube 的にはもうネタにはなりますけどね。漏らしてほしいな。
切り抜かれると思います。さすがにさっきの立ちションは動画撮らんかったけど、ちょっと良くないなと思って、バンにもなっても嫌やし、まさかうんこしたがると動画撮るしかないでしょ。これはあれですね、富士サファリパーク、うざくなるな。いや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 、それただの八つ当たりないよ。富士サファリパークの罰っすよ。あ、そうだね、罰罰罰、そうそう、放蕩不審だ。サファリパークで良くないことしたからだよ。このタイミングで行けましたね。多いかとかった。でもどこにコンビニがあるのか分からない。バッチリバレそうです。しかも新宿で降りるはずだったのに高井戸降りちゃったから結構時間かかりますね。邪魔に家行こうか。いやいや、行ってどうする。あ、まあコンビニ近くにあるけど行ってどうする。結構狭いから、一通多そうだから行く意味ないっすよ。うんこ漏らしますよ。あ、じゃあ団地でのぐそするの。あ、この団地で邪魔に行こうよ。あ、この団地でのぐそするん、やべえってそれ。さすがにやべえって。さすがにあかんわ。団地でのぐそしたらウケる。別に西山さん家だったらいいっすよ。いや、いいんすか。いいっすよ、だって近いじゃん。あ、ナイトン家は遠いから。いや、ナイトン家で、ああ。嫌ですけど。そう、さっきね、ナイトの家行くかどうかって話してたんですよね、最初。足利市まで西山さん家だったら、近いんだったら別に全然いいっすよ。多分、遠回し、10分ぐらいじゃないですか。今も限界ですか。いや、まだ大丈夫。まだ大丈夫。はよ、限界来てくれんかな。甲州街道っていうとこ行かなきゃダメなんだろうね。あ、で、とにかく下で降りれるとこ、首都高乗ったらダメみたいな。なるほど。あえてここでさ、スーッて首都高の戻ってほしいけどね。戻ってほしいけど。ここで。そしたらやばいみたいな。あ、もうこの辺とかだったら安全圏内ですね。でも左とかに寄っとったらいいんじゃないですか。ああ、確かに。特にないかな。この揺れが内藤さんのケツに響くぞ。暗い。皆さんもそういう経験ありますよね。ありますね。俺めちゃくちゃありますね。あるよね。あります。山梨が遠かった。コンビニが出てこないもんね。何が面白いかと今ない。あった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 よ。あった。ただ危ねえな。あったよ。後ろから来てますけど結構危ないですよ。あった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 よ。充電器ない。充電器とか言ってる場合か。しかもくしくもファミマっていう。くしくもファミマっていうね。内藤さん頑張れ。もうすぐだ。もうすぐだ。トイレ開いてるから。そう。トイレ開いてるから。走ってる。ケツ押さえてる。わざとでしょ、殺害する動きは。ああ、面白い。ああ、面白かった。静かですね。よかったな、開いてて。トイレ1個しかないから、下手したら内藤さん、ま、ここで死んでたかもしれないですよ。開いててよかったね。はい、なんか言ってるの。
内藤さんまだもうちょい、もうちょい、あ、おかえりなさい。どうでした？死にそうだった。払いたかった。あかんやっちゃう。生もも肉か、返せ。あー、今さら？今さら？あ、そんなにヤバかったんですか？すげえまで痛い。で？で？からの？マジで意味わからん。この…あれ？はい。左右車置いてきた。ああ、大丈夫です。はい、わかりました。買います。はい。ナイトさんも大丈夫ですか？治りました。よかった、今つば飛んだけど。面白この人。やばかった、本当に。つば飛んでるけど。やばかったんだ。漏れしませんから。あぶねえ。オールディンクのお前、うんうんこ漏らしてる。逆やで、俺。マジで。やばいやつだ、俺マジで。漏らしの豊かになりますよ。あだ名つかれますよ。